はい、タンドリーティッカーが釜に入ります。はい、こちらのティッカー、今日は3本あります。土曜日ですからいっぱい売れますからね。今から焼いて余熱で中にジューシーさを、旨味を閉じ込めます。そして注文が入ってからもう一度焼きます。唐揚げの二度焼きじゃない、揚げじゃないですけども、もう一度焼くことによって外カリッと中ジューシーに仕上がります。焼きムラのないようにこの後蒸らします。はい、このまま釜で10分ほど焼きます。タンドリーティッカー、鶏もも肉、皮付き骨なしのスパイス漬けで、こちらの方の釜で外側の油を落とします。中はしっかり旨味を閉じ込めてジューシーに仕上げます。ぜひとも注文ください。お待ちしてます。